すぐうわー、やべえ、やば、めっちゃいるめっちゃいる。釣れた釣れた。いや、いいよいいよめっちゃいる。ジョイクロフィッシュ、ジョイクロフィッシュ。これ何センチかな。多分人生初だ、こんなに魚溜まってるのみたいな。おこれしゃぐった。しゃぐい。ヒットルアーはめっちゃ沈むルアーです。うえー、え、マジで。今日釣ったイワナ4匹を焼いていきます。てかもう焼いてます。あ、うまそう。一日お疲れ、乾杯。ノンアルコールです。これ青いか。パチパチは言ってるけど。今日はもうあれです。厚切りベーコン。いただきます。マスタードはいる。お、いる。いっぱいつける派？ちょっとでいい？ちょっとでいいか。この辺につける派？はい、オッケー。いただきます。うまい。火つかってるな。いいな。ちょっと置いとけばいいかな。外して。そのまま下ささく。やべえ、ドラゴンボール出現。よっ、マジか。おう冷た。おい、バラすね。プリプリですね。冷たい冷たい。歩き慣れない。おお、滑る。
おー、クモの巣すごい。ここすごいっすね。クモの巣しかない。うわ、すごいっすよこれ。おっと、でかい。